車します。ドアが閉まります。ご注意ください。お客様に駅ホームにお降りの際のお願いです。列車から降りの際は、列車とホームの隙間にご注意願います。小さいお子様は隙間から転落の可能性もありますので、足元には十分注意されてお降りくださいますようお願い申し上げます。ご利用ありがとうございます。次の停車駅は南阿蘇水の生まれる里白水高原に停まります。お降りのお客様に前方左側のドアからお降りください。The next stop is 南阿蘇水の生まれる里白水高原。Passengers who are getting off the train, the exit will be on the front on the left side of the train. 白水高原に到着いたします。出口は左側です。